ミスティオンライン MO の世界へようこそ。ここ成浜という町を舞台に巻き起こる数々の難事件があなたの助けを待っています。仲間と出会い、力を合わせ事件を解決していきましょう。ここはこの世界でのあなたの住居となるマイハウスです。まずは外に出て多くの人に話しかけてみましょう。もし何か事件が起こったら、いよいよあなたの出番です。ここが自分の部屋なんですか？なんだか殺風景ですね。きっと家具類はこれから自分で買い揃えろってことだろうな。ああ、なるほど。お金を貯めて買うんですね。あれ？でもこれ、自分の姿は見えないんですか？ああ、うん。何かとややこしいから、オウンビューモードにしておいた。あら、そうなんですか。せっかく用紙を決めたのに。あと、ゲーム中での移動は、ゲーム内の移動になって、呼ぶは話しかけるってことになるみたいだね。で、その他の行動は、パソコンから操作できるらしい。なるほど、ゲームの中での行動になるわけですね。うん、そうそう。あと、ゲームの詳細はパソコンでマニュアルを確認できるから、一通り見ておいた方がいいかも。そうですね。さて、どうしようかな。移動しようか。とにかく外に出てみようか。ここにいても何もなさそうだし。そうですね。外ってどうなってるんでしょうね。外に出る。誰かいる。へえ、マイハウスって大きなマンションだったのか。こんなマンション実際にもありそうですね。あ、向こうに人がいますよ。あれは NPC ですか？あれは他のプレイヤーみたいだね。ちょっと話しかけてみようか。呼ぶ。よし、じゃあ話しかけてみるぞ。そんな緊張するほどのことでもないんじゃないですか？いやほら、やっぱ相手は機械じゃなくて人間なわけだし。ふふ、出現しないよう気をつけてくださいね。こんにちは。こんにちは。はじめまって。お、返事が返ってきましたよ。今始めたばかりの新米探偵木部川です。よろしくお願いします。あは、よろしく。私はフリーターだよ。俺は刑事のブレッドだ。よろしく。よろっくか。なかなか気さくな反応が返ってきますね。初対面のハードルは現実よりずっと低いからね。そうですよね。出会った時から共通の話題があるわけですし。ん？あ、そうだ。ねえ、キブカーさんにも聞いてみようか。お、そうだな。ん？おや？何かあったのかな？実は、依頼の問題が解けなくて困ってるの。
ちょっと助けてくれん、くんないかなか。依頼の問題？話すは呼ぶつでね、呼ぶ。その依頼の問題っていうのは？今私たちが捜査してる事件、謎を解かないと犯人が捕まえられないの。さっきから考えてるんだけど、わかんねくてさ。困ってるみたいですね。イクルミさん、どうします？そうだな。引き受ける。だが断る。引き受けよう。うん、いいよ。わあ、やったー。ずっと困ってたんだ。ありがつ。こんな口調の人いないけど、この界隈。でも、役に立てるか、わからないけど。あ、イクルミさん。何を弱気なこと言ってるんですか。任せとけ、くらい。ポンと言ってくださいよ。いや、そんな無責任な。もう。謎解きは本職なんですから。そうか？そうなのか？じゃあ説明するからよく聞いてね。今私たちが追ってる事件の容疑者が何人かいるんだけど、証拠が足りなくて誰が犯人かわからないの。今まで捜査して見つけた証拠は、犯人と思われる人物が残したメモだけ。そのメモには、犯人の誕生日がわかるヒントっぽいことが書かれてるけど、そのヒントを見ても、私たちにはさっぱりで。でも、容疑者の誕生日は割り出したから、あとは、犯人の誕生日さえわかれば、捕まえることができるの。だから、ちょっとメモをヒントに、犯人の誕生日を当ててほしいんだよ。なるほど。つまり、ヒントから誕生日を当てればいいわけだ。そうなの。私たちは解けなくて。で、そのメモは？あ、グループじゃないと手がかりカードは見せられないから。内容だけ言うね。うん、お願い。俺は2日前には22歳だったが、来年には25歳になる、なんだけど。え、それだけ？こんだけなんだよ。わかんねえよな。たったそれだけで、誕生日なんて割り出せるのかな？このメモがいつ書かれたのかはわからないし。容疑者はみんな今25歳を超えてて。本当に誕生日だけが頼りなの。ギブカーさん、わかる？はは、なるほど。イクルミさん、わかりました？むむわ？もう一度内容聞く。犯人の誕生日、わかった。イズナと相談する。じゃあ、わかった。そうか、わかった。え、本当に？誕生日何月何日なの？犯人の誕生日は、6択です犯人の誕生日は12月28、29、30、31、1月1日、2日選択します。大晦日、12月31日だ。犯人の誕生日は12月31日だ。え、そうなんだ。大丈夫か？
一回でも間違えたら任務失敗になっちゃうんだぞ。いや、大丈夫。だよね。ふふ、どうでしょうね。ちゃんと証明してくださいよ。なんか試されてる。12月31日が23歳の誕生日だとすると、その前日は22歳になる。その2日後、1月1日にこのメモを書いた。よって、1月1日の時点で23歳だし、その2日前は22歳だ。すると、その年の誕生日、12月31日には24歳になるから。あ、そっか。来年って言っても本当にギリギリなんだね。そうそう。翌年の誕生日には25歳になるというわけだ。はい、よくできました。それで正解ですよ。ほう。なるほど。なるほどって。さすが。キブカー君、ありがとう。ブレット君、犯人を告発しに行こう。おう。アリー、マジ助かったぞ。いえいえ。人物リストにリオ・ブレットが追加されました。あれ、いなくなっちゃった？じゃあ、移動しようか。マリハマじゃないや。成浜駅前、臨海公園、商店街、警察署。駅前に行こう。誰もいなくなっちゃったからね。あ、また人がいる。あれ？この景色って。僕も思った。現実世界の真理浜台駅とよく似た光景だよね。うすうす思ってたんだけど、このゲームの舞台の成浜って、もしかして真理浜市がモデルになってるんじゃない？そうなのかもしれませんね。にしても、ほんと、よくできてますよ、この背景。微妙に変えてはいるけど、うまく似せてるな。話してみようか。呼ぶ。神楽さんという人がいますね。話しかけてみよう。こんにちは。やあ、はじめまして。カムラと言います。格闘家です。だからタンクトップなんだ。格闘家？ふふふ。成浜の平和は僕が守るぞ。はあ。話そう。MO のこと。そうだね。このゲームのいいところは、やはり育成重視にならないことかな。育成重視？そうそう。他のネットゲームだと、どうしてもレベル上げが必要になるし、レベル差がつくと友達と一緒に遊べなくなっちゃうこともあるからね。なるほど。戦闘より頭脳による謎解きをメインにした思い切りの良さを評価するよ。呼ぶ。カムラのこと。格闘家なんて職業あるの？あはは。いやー、僕が勝手にそう名乗ってるだけなんだけどね。頭脳派が多いこのゲームで、あえて肉体売りにするのがいいじゃないか。はあ、なるほど。
呼ぶ。もう一回カムラのこと。僕はゲームはクリアすることよりも、いかに楽しむか工夫するのが好きでね。特にネットゲームはいかにして話題になるかに全てをかけてるんだよ。ああ、それで格闘家なんだ。うはは、そうそう。そういうわけだから、今後ともよろしく頼むよ。人物リストにカムラが追加されました。フレンド登録みたいなことになってるのかな。では移動します。今度は、成浜臨海公園に行きます。ここも現実の港公園とよく似てるな。やっぱりこの町は、マリハマ市がモデルになってるようですね。しかし、テスト中だからだと思うけど、案外人が少ないんだな。あれ？奥に誰か来ましたよ。あ、本当だ。名前は、雪イルカって人みたいだね。呼んでみよう。そこの雪イルカさんに話しかけてみましょうか。うん。一人で何してるんだろう。あ、こっちに来る。ねえねえ、君の名前って、読めないな。君のその名前って、てんてん、わかんない。なんだ？名前？いい名前な、だねか。読めない。探偵みたいで。これ、文字化け？昔流行ったよね、こういうの。これ、文字になってるんですよ。普通に読むと、いい名前だね。どこかの探偵さんみたいで、ですね。読めない。ほんと読めない。あ、ありがとう。あたし、ゆきだよ。よろしくね。これは、あたしゆきだよ。よろしくね。ですよ。普通に打った方が絶対早いよね。はあ、なるほど。あ、うん。こちらこそよろしく。あ、そうだ。そんな素敵な、素敵な、探偵。面白いこと教えてあげるね。適当に言ってるからね、今。あ、そうだ。そんな素敵な探偵くんに面白い噂を教えてあげるね。お願いします、イズナさん。略してください。そろそろ慣れてきました？全く慣れない。いやー、難しいって。しかし、噂って突然何なんだ？せっかくだし、聞いてみましょう。その噂って？あのね、MO の世界には、本当の殺人者が紛れ込んでるんだよ。この MO の世界に、本当の殺人者が紛れ込んでるんだそうです。本当の殺人者って？だから、なんだろう。探偵なんとか。探偵くんか。それじゃ。だから頑張ってね、探偵くん。それじゃ。ですね。
あ、言っちゃった。イライラするあの文字、ね。どうも穏やかじゃないことを言ってましたけど。ふむ、ひとまずメモしておこうかな。人物リストにユキイルカが追加されました。操作メモ B の4ページ目が追加されました。移動。商店街に行こう。誰もいない？ふむ。あ、こういうのはいいや。手がかりカードとかあるんだね。移動。誰もいなきゃしょうがないな。駅前はこの人だよね。移動。あ、待って、もうちょっと話してみよう。呼ぶ。 MO のこと。このゲームでも戦闘でできるんだ。ああ、付加的な機能だけど、もちろんバトルもできるんだよ。へえ。きっとこの先、ギャング団との交渉のシナリオが追加されるんじゃないかな。そんなシナリオが。夜の不当で取引してる相手を取り押さえるんだ。へい、待ちな、お前たち。そこで何をしてる？や、やべえ、ずらかれ。おっと、このカムラの必殺剣から逃れられると思っているのか？何？まさかお前が伝説の格闘家のカムラなのか？今さら気づいても遅いぜ、トリア。キャー、助けてー。地獄に行ったら俺にやられたといいな。きっと仲間が大勢いるぜ。と、まあそんなアクションを繰り広げられるわけだ。これは熱いね。はあはあこの人すごい喋る。まだ喋った方がいいのかな。 MO のこと。このゲーム、やはりもっと戦闘系のスキルを充実させてほしいところだね。犯人に飛び蹴りとかぶちかませると、すごく熱いと思うんだけどな。シャーロック・ホームズになっちゃう、それだと。呼ぶ。カムラのこと。僕はゲームはクリアすることよりも、いかに楽しむか工夫するのが好きでね。特にネットゲームでは、いかにして話題になるかに全てをかけてるんだよ。もういいかな。移動。商店街。あ、誰かいたよ。お、誰かいるぞ。アルマダとアイナっていう人みたいだ。二人で何か話をしてるみたいですね。話しかけてみよう。呼ぶ。どうもこんにちは。はじめまして。やあ、こんにちは。日深川さんは初心者かい？そうなんです。さっき始めたばかりで、まだ事件はやってないんだけど。最初コツコツと小さい依頼をクリアしないといけないから、面倒だよね。草。あ、そうなんだ。そうだね。最初は小さな窃盗や傷害事件などを多くこなしていって、評価を上げていかないと大事件は捜査できないんだよ。じゃあ殺人事件の捜査をするなんてのは。そうなんだ。だいぶ評価を上げてからじゃないと受けられないよ。ありゃあ、そういうものなんだ。殺人事件は当然みんなやりたがるんだけど、そもそもそんな頻繁に殺人が起こっても困るしね。米花町のようだまあそれもそうだね。
あれ？語尾についてる W って確かかっこ笑いの意味なんですよね。今さら。そうそう、いちいちかっこ笑いと打つのを省略したものらしいよ。ああ、なるほど。チャットだとすぐに返事を返さないといけないですからね。そうやって新しい文化って生まれていくんですね。ところで、 W になったのは笑いの頭文字の W からですか？さあ、そういう説もあるし、笑ってる口の絵文字に見立てたという説もあるからな。あは、なるほど。ああ、そうそう。でも最初から殺人事件の捜査ができる方法もあるんだ。へえ、それは？ユーザーイベントなら、始めたばかりでも捜査に加われるんだよ。ユーザーイベント？ユーザーイベント？聞いてみよう。MO のこと。そういえば君も、やっぱりマリハマ市に住んでる人なの？え、どうして？いやー、このベータテストって、マリハマ市近辺に住んでる人を中心に行われているからさ。あ、そうなんだ。ほら、この町がマリハマモデルに作られてるからじゃないかな。それに、このゲームを開発してるゲーマもマリハマ市にあるしね。草生やしすぎ。なるほど。じゃあ君たちも？うん、僕は最近越してきたんだけどね。へえ。呼ぶ。MO のこと。このゲームのベータテスターは公募で抽選だったみたいだけど、告知はマリハマ中心に行われたみたいだね。ウィークリーマリハマにも載ってたよ。操作メモ B の1ページ目が更新されました。呼ぶ。アルマダのこと。僕は2ヶ月くらい前から MO を始めたんだ。職業は探偵だよ。ネットゲームはあまり経験がなかったけど、いろいろできて楽しいものだね。人物リストにアルマダが追加されました。呼ぶ。アイナのこと。僕はアルマダが MO をやっていると知って始めたんだ。職業は調査官だよ。あれ？ってことは、二人は元から知り合いなのかな？まあ、そうだね。そうなるかな。へえ、そういうのも楽しそうでいいな。人物リストにアイナが追加されました。両方とも男だろうね、多分。呼ぶ。イベントのこと。ユーザーイベントってもしかしてプレイヤーが犯人になるってやつかな。そうそう、犯人になって事件を起こさせるのが一番面白い部分だよ。僕らはゲームクリアよりもトリックを考えたりするのに凝ってるんだ。へえ。ちょうど今日ずっと考えていたイベントを実行しようと思ってるんだよ。今もそれの最終打ち合わせをしていたんだ。あ、それじゃあ邪魔しちゃいけないかな。あはは、大丈夫だよ。もう準備はすべて終わったから。へえ、熱心だな。楽しそうですよね。
もういいかな。移動してみよう。マイハウス前。あ、こんにちは。あ、さっきの子だ。また会ったね。あ、またさっきの変わった子だ。今度は普通の文字で打ってくれてるみたいだな。あは、さっきの遊びだったみたいですね。ひくるみさん、まんまとからかわれちゃいましたね。うぬぬ、あ、なんだか複雑な気分だ。いや、さっきはどうも。あ、ねえねえ。あのさ、キブカー君の名前ってさ、やっぱキブカーシリーズから名前取ったの？これは。まあ、そんなところかな。あは、私もそのゲーム大好きなんだよ。おお、やっぱり。またそうやってすぐ調子に乗るんですから。いろいろと面倒なので、本人だってバレないようにしてくださいよ。はいはい。特にね、あのね、イズナちゃんがちょっと意地悪なところが最高。もう私、イズナちゃんのためなら何でもするよ。だってさ、むむむ、なんだか複雑な気分ですね。操作メモ B の22ページ目が追加されました。あ、ねえねえ、それからさ、キブカー君、M2 って会ったことある？え、M2？